声は可愛いくしゃみを研究したことがあるからわかるんですけど、くしゃみの音の質とか音の大きさを調節するのってかなり難しくて、声を的にね、みんながみんな同じようにこうくしゃみの難しさを感じてるかはわかんないんだけど、おっさんみたいなくしゃみって笑われるのが悔しくて、声は美少女でありたいからちっちゃくて、なんかクシュンみたいなくしゃみをしようと思って頑張ってたことがある。